こんにちは。いつもご覧いただきありがとうございます。本要約をしとるずんだもんじゃ。今回の動画は青柳弘さんが書かれた誰とでも楽に話せるようになる本の中から次の内容を紹介しようと思うけ。敬語は日本語の美徳と言われるんじゃ。じゃけどこれがほんまに難しいんじゃ。厳しい検査に合格した商品ですので、ご安心してお使いください。両耳にしそうなフレーズじゃが、この敬語は間違いなんよ。こして和謙譲語の語形じゃけ、相手に対しては使えんのんよ。ただしゅうは安心してお使いください、ご安心なさってお使いくださいってなる。そりゃ正しい敬語を完全にマスターできりゃあそれに越したことはなあが、これは一筋縄じゃあいかん。いつか先輩から敬語の使い方がダメじゃと注意されて、頭ん中がこんがらがってまともに話ができんくなった新入社員の相談を受けたこともあるわ。そんなに難しい敬語なんなら、むしろ正しい使い方にこだわる必要はないんじゃないか。それよりもあんたが思うところの丁寧な言葉を使いや、相手に対して決して失礼にはならんはずじゃ。うる覚えの間違いだらけのつっけんどんな敬語より、普段着の言葉で丁寧に言われた方が相手も嬉しいわい。日本人は緊張の強い民族と言われるんよ。農耕民族じゃったし、縦割り社会の歴史が長かったんじゃ。秩序維持するために敬語は重要な役割を果たしてきたんよ。じゃけどそういう敬語の存在にも話す時の緊張をもたらす要因があるんじゃ。例えりゃ英語じゃ年配者、上司、同僚、部下、友達と誰かで構わず「言う」と呼び合うこと足りるじゃろ。相手がどんなに立派な人でもこの呼び方で失礼にはならん。じゃけど日本語はそうはいかん。相手の呼び方や敬称だけでも何通りものバリエーションがあって、うっかり使い方を間違えりゃどえりゃ失礼にあたるわい。その上に敬語を交えよう言うんじゃけ、話すことが苦手なもんにとっては頭の中がパニックになって当然じゃ。敬語に神経を使いすぎや、もうコミュニケーションは図れん。上下関係に気を使いすぎや、本音がでんくなって建前の会話に終始してしまうわ。敬語にあんまりこだわらんで、普段着の言葉を心がけようや、礼を尽くす場合には丁寧な言葉を使えばええだけじゃけ。一般に、やりて、言われるもんは、言葉が乱暴に聞こえることが少なくないわ。それは初対面のもんに対しても中途半端な敬語など使わんで、自分の言葉で話すけ、じゃけ変な駆け引きの、言っとることがわかりやす相手からの信頼も得られやすいわけなんじゃね。